はい、皆さんこんにちは、ちでございます。大航海時代2やっていきましょう。まあ先週もいろいろコメントありがとうございました。まさかドラクエのドラクエ3と4のねネタを聞けるとは思いませんでした。あの別々の方か別々の方からね、ドラクエの私ドラクエ振ったかなと思ったんですけど、いただきまして、もう懐かしかったですね。うん、初めパッと全然思い出せなかったんですけどね。あ、いや、インターネットでちょっとね、そのキーワードを調べて、あったな、そういうのってね、思ったので、本当懐かしいのが、思い出しましたね。あと、まあ、この、今週の流れとしましては、やっと、嵐除けの紅油が手に入ったので、もう早速、行きたいと思いますよ。やっぱ経験も入れたいので、今回は発見を、もう、金塊33ありますからね。で、あ、そっか、ちょっと待って。今、あれだっけ？人物は、アルベロス・キラッチさん。ああ、アルベロス・キラッチさん。あ、C 号艇の、あ、なになに？ファンコーサさんは B 号船長。ああ、そっかそっか、私が勝手にエスケープおっしゃってるのか。で、B で、ドミンゴさんが D 号艇。BC、D 号艇でしたね。で、あー、ということは、エンリコさん、主計か、死後。で、私は？あ、提督になるのか、私。私、提督になるのか。じゃあ、これで、人事だね。人事変更。ロッコさん、エンリコさん、アルビロさんでしょ？船長変更は？私があれか。C 号の船長になってて。あれ？あ、アルベロさん主席航海士になってんだ。いや、一瞬ね、4隻にしようかなと思ったんですけど、ちょっとまだ気が早いか。やっぱり主席航海士は外海？外の海に出るときにはいた方がいいというのをお聞きしましたんで、そうですね、294、こっち何本入りますか？あ、100ぐらいいけるね。うん、こんだけ積んでいきましょう。で、武器持っていきたいんですが、武器だけ持っていきましょうか。アフリカ武器売れるので。あ、これだね。で、購入。ワインいいです。あ、武器、あ、そっか、ボルドーだ、ここ。しまった、あそこじゃないんだわ。それとコメントでもね、いただきましたけど、1ではあれでしたね、ポルトガルの本拠地、リスボン、スペインの本拠地、まあ、イスパニアですか、の本拠地、セビリアか。で、あと、イスラムの本拠地、イスタンブール。この3つでは、あれなんですよね、投資ができないんですよね、1は。なぜか。商業投資できたっけ？工業都市は間違いなくできないので、私、最寄りのボルトで工業都市してましたけど、あのね、そうそう、王様の許しがないと、だったかな。あ、そうか、そうか、商業都市が王様の許しだったのかな。で、工業都市はできたんだけど、一向に上がらないんでしたっけ。あ、違ったかな。全くできなかったのかな。ちょっとね、この辺がね、ごちゃごちゃなってるかもしれないですけど、まあ、何しか本拠地では、ね、あんまりいい感じがしなかったので、そんな感じでしたね。じゃあやっていきましょうか。出航しましょう。もう今回は33も金貨がありますので、もう、まずで投資ね、投資はちょっとね、投資はまだやらないでおきます。あーっと入った、危ない危ない。当初はね、まだね、やっぱ戦争を起こしたくないので、まあ、アフリカだったら大丈夫かもしれないですけど、やっぱワンの時ね、投資始めると、またガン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 来たっていうのがあるんで、ちょっと投資をやめておきましょう。まずサンジョルジュ、の方に向かいましょう。で、できれば寄らずに、そのままケープタウンぐらいまで回っていきましょうか。もうこれでやっと、いけると思いますよ。ただ、嵐が来るので、あ、そうだ、あと嵐やってから私修理行った方がいいかもしれないんだね。今9ノットちょっと遅いもんね。ちょっと修理入りましょうか、ドックに一遍。
はい、ちょっと入ってドック入ったらっていう話もありましたね。はい、リスボン。あ、そうだ、リスボン止まったからせっかくだから武器買っていこうかな、いざという時のね、お金ということで。さあ、どっちだっけ、右だったような気がするんだけどね、私ほらやっぱりだったら、まあ、さっき買っていこう。あー、白の女がもうほんと、もう結構ね、ちらちら港でのね、お話を伺うんですけども、あそこにあったのにみたいなね、うん、感じのお話もいただいたりするんですけど、もう私多分ね、もう港、この港システムが多分トラウマになってんですよね。なのでもう何でしょう、なるべくこの港でうろちょろしたくないっていうのがすごくありますね。武器141でいいでしょう。まずまずの値段ですね、ノーで1にしましょう。139枚、で、これで、ね、あ、そうか、 A、B に積んで、これ B で積もうか。でもマックス結構減るかな。あ、だいぶ減ったね。ただでも他でアフリカで結構な金額で売れるはずなので、はい、もうこれでいっちゃいましょう。もう他のいろんなことはしない。もうとにかくできればこのお金を使ってもう一周して帰ってこれるぐらいにしたい、うん、と思っていますね。飽きたきた、どうしよう、ハニーに会っていこうかな。もう長いこと出ちゃうからね。かといってでも渡すもないからね。修理、あ、大丈夫みたいですね。あー、よかったよかった、あー、よかったよかった。じゃあダメ元で一回、人事、あ、でも今人事募集しても仕方がないのか。あー、まさか出先で船作るわけにもいかないしね。もう三隻で行こう。うん、あとは万が一嵐にあってうひゃーってなると、ロード直すと思いますのでそこはご勘弁ください。え、そういえばポルトガルのマヌエル王があんたを探してるって噂だぜ。マジかいな。あ、ドックって船預けれるのかな、ひょっとすると。おー、国王が私に会いたいと。私も長折れてきたのかね。はい、本来なら平民は王宮には入られぬ決まりだが、陛下が、あなたに興味をお持ちだ、特別に入れてあげようで。いや、あんたが言うのはおかしいよあんたがそう上から言うのはおかしいよねえ、どちらかと言ったら探してんだったら来てもらえませんかと言うて、探して言ってくれるべきだと思うんですけどね。はい、越権資金援助、船舶援助、船舶援助か。あ、人も分けてくれるの。越権しましょう。あ、イメージと違う。ジョアン、よくぞ参った。そなたの活躍は金がね、聞き及んであるぞと。そこでじゃ、そなたを見込んで地名を与える。今回はそなたの冒険家としての技量を試させてもらおう。世界中を旅し、わしが見たこともないようなものを見つけてまいれ。やってくれる。あ、ちょう、もう渡りに船だわ。この使命を見事果たすならば、そなたに爵位を授けようと。はい、船舶援助、資金はもういらないです。船舶援助って船長とかもついてくるのかな。いや、でもね、今はどちらかというともう旅するんで、もうこのね、潤沢な資金を金塊27万持ってるってことですから、これって世界一周できねえことはねえだろうと私は思ってるんです。しかもこの武器を売って、まだ武器を現金化に変えると多分40万ぐらいいくと思うんで、資産価値的にね。おー、ちょっと待てよ、じゃああれじゃない、爵位を授けようだから、ちょっとまだ実家に帰っても、あれ何言ってんのあんたみたいな感じになるでしょうけど、ちょっといろいろ回ってみましょうか。ジョアンさん、申し訳ありませんが、お屋敷の中にいられたのは公爵のご命令です。もうあんたたちの噂届いてないのかということは、もうマイハニーに会いに行ってもそうだよね、きっとね。あんた誰とか言われたらどうしよう。まあ、ジョアンさん、ラム氏でもいかが。いつも通りだわ。公開者と話しましょう。アルベロスクラッチさん、ガルシアさんだね。でもこれは多分ポルトガルの人だね。うん、用はないわね。さあ、じゃあもう犯人に会うのもやめときましょう。ね、ママがもうあんな感じだったら、うん、もううちの犯人もね、うん、もう
なあ、もう言わない、秘密とか言われそうなんでね、うふふ秘密だね。さあ出航しましょう。さあじゃあね、あ、まずアフリカ回りましょう。24日、いいでしょう。24日公開できたら結構いけんじゃない。さあ、さあ、あとは紅葉をね、紅葉変えるとこ、まあでも今5個ずつ持ってるのはもうちょっと変えた方がいいのかもわかんないね。サンジョルジュ向かいましょう。このお尻ベターってついてこられるね、軍艦っぽいのが見るとちょっとドキッとしちゃうんだけどね、これね。あれ、サンジョルジュに行くのに、あ、やっぱ遠回りするね。まあまああれか、陸を舐めながら行こうという感じなのかな。さあ嵐いつ来るんだろう。で、やっぱり選手像、選手像は、あ、そうだ、私選手像安いの買ってる。ちょっとね、それも一度確かめないといけないわ。まあサンチュルジュに行ったら行き、ま、あの見ましょうか。選手像は嵐の予防なんですね。で、こういう嵐が来た時の後の対処の分なので、やっぱ役割は若干違うんですよね。嵐関連ではあるんですが、そうだ、選手像安いの買ったような、コメントいただきましたので、ちょっとね、ワンではね、一番下が高かったんですけどね。まあ、竜関係が高かったのかな。ライオンとかが安かったのかな。鳥とかライオンが安かったというか、鳥じゃないか。で、レアアイテムでランダムで女神がね、たまに出てくるってことで、1個女神持ってたような気がするんですけどね、ワンではね。ああ、でもやっぱ食料微妙だね。サンジョルジュ、ジェルジュ、じゃあ、そこら辺に寄っておきましょう。寄って補充しましょう。で、ちょっと改造でね、値段をちょっと見ていきます。確か私購入した時はね、もう下が一番高いんだと思ってね、途中見なかったの。こういうつけ。あ、でもこれあれなんだね。多分 CPU の回り方がそうなってんだね。はい、ドミンゴさんの公開レベルがありました。と、早速、チーが上昇しましたと。いやー、ちょっとね、ちょっとテンション高いでしょ、モチベーションがね。あ、そうだ、そういえばね、息子が買ったビールが余ってんで、もらえるんですわ、それ。息子にビール高くてって感じですけどね。さあ、造船所に何か妖怪と、改造しましょうか。で、選手像、まあ、C5 で見てみましょうか。今、ドラゴンがついてるんですけど、怪獣、例えば怪獣、ちょっとごめんなさい、ちょっとごめんなさい、ごめんしてね、万が一セーブしておきましょう。勝手に変えら、もうね、勝手にこうガバーンって変わっちゃうとちょっと困っちゃうので、セーブだけして、はいはいはい、よいしょ。で、改造ね、選手像で C5 手は今ね、ドラゴンでしょ、提督っていうのもあんので、怪獣にすると、お金減った？あ、そのまま怪獣なのか。あ、2万で売ってやろう。の、提督2万。あ、ほんまや、下の方が安い。いや、ほんと私めちゃくちゃ安い。でも3万払ってたよね、私。この怪獣だわ。怪獣持ってんだね、私。ほう、え？怪獣500で売ってやろう。私怪獣じゃないのか。ちょっと待って、怪獣 500? で、下が2000、ユニコーンが4000。あ、下の方が高いね。あ、よかった、あ、よかった。上の怪獣が安くて500で、提督が2000で、ユニコーンが4000。あ、じゃあ私多分あそこで買える、買ったとこでは一番高いの凝ってるってことだね。ちょっと心配になっちゃったんで、あれね、絵面しか出てこないんで、ロードしましょう。はい、はいと。と思ったらいい時間になっちゃいましたね。さあ、じゃあね、養生でセーブという感じにしましょうか。あ、いやいやいや、ガレツね、ゾウ、では見てみましょうか。感染処分じゃなくて、あ、感染の内容が見たいので、情報から、あ、情報はこっちかな。ショートカット機でちょっと行っちゃったんでね、感染情報。C5 手。これは多分、海のドラゴン、ドラゴンみたいな感じね、これね。
これね、選手像が何かってイラストでしか出てこないので、ちょっとね、困っちゃうんですけど、じゃあまあ行きましょう。何？ああ、そっかそっか、北に入ったのか今。またマウスっていうかキーボードおかしくなっちゃったかな。補給受けましょう。まあ、キーボードおかしくなったといっても、キーボードが壊れたわけじゃなくてね、大航海時代がおかしくなるっていう感じなので、あ、これもうマックスいっちゃおうか。もう全部マックスいっちゃおう。えい。で、こっちもマックスいっちゃおう。えい。えい、どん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 いきますよ。はい、出航しましょう。じゃあね、時間の良くなりましたね。56日も回れます。ちょっと待ってくださいよ。ここでね、動いた時にすぐキーを押さないと止まってくんないんでね、時間ばっかり流れて、食料なくなっちゃうんでね、これね。はい、じゃあね、この辺で終わっておきたいと思います。どうもありがとうございました。